bienvenidos al capítulo número 5 de Final Fantasy 13. Bueno, vamos a continuar con los capítulos. Ah, bueno, no vamos a ir nada, así que... corto. No tengo idea, sí. Pero bueno, listo. ここに来たことはあります？任務とかで。いや、樹林の管理は森林監視大隊の担当だ。怖いか？平気です。何が出ても戦いますよ。貸してやる。お守りだ。ライトさん、ついてきてよかったです。一人だったら怖がるだけでした。行くぞ。バックアップを信頼して進むことだけ考えろ。明かりを頼りに進んでみろ。集中するんだ。それ、すごい。次の敵に備えよう。来てるのに。サイコンが情報を伏せてる。ルシを逃がしたミスがバレるだろう。組織のメンツってやつだ。なんだかバカバカしいですね、組織って。おかげでここの警戒は緩い。縄張り意識に感謝だな。こっちだ。精一杯やります。僕に任せて。
焦りは禁物ですね。諦めるもんか。みんなどうしてるんでしょうね。サッツたちか。どうだろうな。逃げたとしてもいつかは追いつかれる。どこかで観念するか、覚悟を決めるかだな。覚悟。あいつ生きてると思います？スノーか。無駄に頑丈だからな。あいつの取り柄はそれだけさ。初めて会った時から慣れ慣れしくて気に食わなかった。ガキを集めて大将気取ってノラとか名乗って。どうしてノラなんですか？直球すぎて笑えるぞ。ノラはノラ猫、権力の犬と違って気ままに生きるんだと。いいご身分さ。最低ですね。さて、野生の魔物も多い。軍用とは性質が違うぞ。野良の魔物を軍用に転換する実験場だ。当然市民は立ち入り禁止ですよね。幸いなことに私たちはもう市民じゃない。バレラ que evita que escapen monstruos en fase de prueba se activa el detector.Signos vitales dentro del primero, la ausencia de monstruos todavía se ha sentido también. ¡Suscríbete al canal!ということはない。
ようということはない。ということはない。
セキュリティに引っかかったな。森林監視大隊が動き出す。覚悟はできてますよ。頼むぞ。休むぞ。何を焦ってる？いや、何に苛立ってる？ルシカ、スノーか。あいつと何があった？ライトさんに話しても。私はお前のバックアップだ。母さんが死んだんです、あいつのせいで。あいつのせいなんです。思い知らせてやりますよ。今は無理だけど、強くなって。
だからついてきたんです。あいつが巻き込んだんですよ、僕らと。それにセラさんも。許せるわけがない。もっと強くならなきゃ。私が先行する。ためらわなければどんな敵でも倒せますね。どうということはない。それ、僕でも使えますか？お前には重すぎる。ルシになったからこのバカと結婚だ。話が全然通ってない。つくならまともな嘘にしろ。それに本当にお前がルシならば始末するのが私の仕事だ。お姉ちゃん、バカバカしい。最低の誕生日だ。おいセラ、なんで信じてやらないんだ。誰が信じる。偶然ルシにされてそれで結婚だと。姉さん。誰が姉さんだ。寝言は寝て言え。セラを一人にしたいのか。わかった、セラは俺が守る。どういうセンスだ。番組の途中ですが、緊急政府広報をお送りします。昨日深夜、臨海都市ボーダムでパルスのファルシが確認されました。政府はファルシエデンの承認のもと、先ほど非常事態宣言を発令。これによりボーダム全域は無制限に封鎖されます。繰り返しお伝えします。昨日深夜、臨海都市ボーダムでパルスのファルシが確認されました。政府はファルシエデンの私が一人にしたんだな。
かってきてる。甘く見るなよ。厳しいな、これは。はっ、消えろ。ところにも罠があるなんて。余裕だな。
この人たちって運がなかったな。ルシを始末して手柄を立てたかったんだろう。これじゃかわいそうです。同情をよせ。甘い考えは捨てろ。生き延びたければ戸惑うことを自分に許すな。いきなりは無理か。作戦だって考えろ。最優先の目標だけ決めて、あとは目もくれるな。心は止めて、体で動け。迷って立ち止まったら絶望に追いつかれる。作戦ですね。そうすれば迷わないんですね。ノラ作戦、そういうことにします。ノラ、母さんの名前です。復讐か。分かってるんです。あいつに復讐したって母さんは帰ってこないし、分かってますけど、ごめんじゃ済まないんですよ。殺したのはスノーじゃない、政府だ。あいつをかばうんですか。事実だ。だったら政府とも戦いますよ。ライトさんと一緒に生き延びて。闇を抱えている人を責める資格はないと思う。だって私の心にも残酷な闇がないわけじゃない。軽い相手だ。
戦いに集中しろ。Thank you.
Thank you.
第一段階成功。上出来だ。ポルムか。家があるんだったな。パルムポルムで家に寄ろう。嫌ですよ、ルシなんだし、父さんしかいないし。母さんのことを伝えてやれ。牛狩り作戦開始だ。狩れば終わるってのか。熱くなるなっつうの。セラ、俺間違ってないよな。セラを助けるつもりでファルシに乗り込んだのに、助けられなかった。集中、出撃だぞ。分かってるって。ルシ狩りだろ。ルシを逃がすな。諸君、健闘を祈る。出撃。 Thank you.
ーザル。これだね、これで、どこ行こうってんだ。さあさあって、そっちがずんずん行っちまうからついてきたのによ。いい匂いがしたから。はあ、懐かしくない？青くせえだけだな。やたら地面つきやがるし。隠れて。あの方角だとパルムポルムか。姉ちゃんたち、運の網にかかったか。どうするの？どうするって、今さらどうしようもよ。うん、分かった。逃げよ、軍と逆の方へ。ってことはノーチラスか。あの時のタッツは私のことなんて見えてなかったんだよね。ノーチラスに行くにはこの森を抜けるっきゃね。Bueno.Continuamos con el capítulo 6. Nuevos tomatillos. Yo creo que podemos activarlo, ¿no? Pues está bien. Ok, deberíamos enfrentarlo para, para tenerlos en diario, ¿no? Bueno, aquí está el montón, ¿verdad? Ok, hay dos caminillos por la vida. Ese que me llevará a un cóctel de los chinos. Vámonos ahí, Nakerea. Picnic Biorinander. Pues es perfecto. Medio misterioso.
それを覚えればいいやんな。こいつら帰ってくるのかよ。もうエクセレントね、もうそれいいや。ええ、行きましょうね、先生。あんまりはしゃぎんじゃねえぞ。軍隊がいるかもしれない。迷子になっても知らねえだろうな。迷路失言で迷路。誰？迷やろうな。スノーワールドだね。Bien, esperando ahí los enemigos de todo el mundo. Está perfecto eso. ¿Cuál es el mundo, no? Mira, si hay algo que no me vacila es que a cada rato los personajes estén partidos. ¿Eh? ¿Kazoku wa? Musuko ga hitori na. Heee, kekkon shite run da. Shite ita, da na. Ganbatte kaero. Kodomo ga natte run da kara. なんとかなるって。もう会えねえよ。ルシだからな。サッツはルシでもお父さんでしょ。だな。ねえ、その子の名前は？花火に願い事か。何頼んだ。父ちゃん元気ないもん。ずっと元気ないよ。だから早くいっぱいいっぱい元気になりますようにって。どうだ。お願いが叶ったぞ。うん。わあ。父ちゃんの願い事だ。何何？ああ。父ちゃんだけの秘密だな。してよ、お父さん。行こ。ガキに気使わせるなんてな。ダメ親父もいいとこだ。
pronto te toparás con una gárgola, un adversario temible. No es fácil de derrotarla solo con dos combatientes. Sin embargo, como se mueve lentamente, es posible evadirla y evitar una batalla desventajosa. Cuando juzgues que un enemigo es demasiado fuerte para ti, evadirlo puede ser la mejor decisión estratégica. No es necesario ni aconsejable pelear con cada rival que se te cruce en el camino. Pues obviamente eso es lo que estaba haciendo. お疲れだね。寝不足かな？ああ。そりゃそうか。若い娘と一緒だと気になって眠れないよね。すまねえな。一休みさせてくれ。じゃない？私だってこれでも悩んでるんだけどさ、これからどうなるかわからなくても夢くらい見てもいいよね。楽しみなことあってもいいよね。ここを抜けたら夢の街ノーチラスだ。
脅かすな。どうしたの？まあ考え事だ。抱え込んじゃダメだよ。ルシになったのはサッツのせいじゃないんだから。ドッジはな、俺の息子はルシなんだ。政府のファルシを見たいっつうからエネルギープラントの見学ツアーに連れてったんだ。嫌気にチョコボのヒナを買ってやろうと思って、ちょっと目を離した隙にあいつは一人で施設に入っちまって。ドッジー、どこだ、どこにいる。ドッジ、おい、どうした。ドッジ、父ちゃん、もう大丈夫だ。怪我はないか。痛いとこないか。なんだこれ。ファルスの奴らがプラントに忍び込んで政府のファルシを襲ったらしい。ファルシは身を守ろうとして居合わせたドッジを無視にした。ドッジは政府のファルシに選ばれて武士になった。俺たちファルスの武士はドッジの敵だ。それからドッジはサイコムに保護されて、次から次へと検査検査。それでも正確な使命ははっきりしなくてよ。ファルスの奴らを探すんだか倒すんだか、どっちにしろあんなガキには土台無理な話だった。ルシにされたドッジはファルスの力を感じ取れるみたいでな。遺跡のファルシを見つけたのもドッジなんだが、戦う力は何一つね。だからよ、パージ列車に乗り込んだってわけさ。ドッジの使命はパルスのファルシを破壊することじゃねえかと思ってな。ドッジの代わりに使命を果たそうとしてこのざまよ。ドッジの使命がファルシの破壊なら今頃クリスタルかもな。でもファルスのルシを始末するって使命なら俺たちが死なねえと違いってことだ。殺すの？ニッチもサッチもだ。こいつは生きろってよ。見せてやりてえな。なんだこりゃ。雨を降らせる装置か。ああ雨に打たれて出てきやがったか。
愛らしい魔物ちゃんだぜ。Terminar el control meteorológico. Dispositivo que permite alterar el tiempo atmosférico voluntario. Si hace buen tiempo atrae la lluvia, si después se activa nuevamente la detiene. Cuando llueve, los monstruos a los que no les gusta el agua se esconden y de su lugar salen otros. Bueno, creo que si cambiamos a lluvia es por algo, ¿no? Uf. A ver, hay dos caminos. Voy a agarrarla por acá. El tiempo se controla. Mamón no guki o control de kirio. Corre, la garola. Pues la arma no me molesta que haya lluvia, ¿eh? Si lo puedo ir así. どうしよう。よし、任せろ。忍びがして。よし。ったく、おびりおねんねしてろっつーの。Yeah!
しよ。ここを越えればノーチラスだ。夢の町？雲行きは怪しくなってきたかな。いや、よじ登るのは骨だな。どっかに穴でも開いてねえか。あそこから船に乗るんだ。しばらくは雨の時間か。サッツはマルスが憎い？そりゃそうだろう。俺らをこんな目に遭わせやがってよ。まあ昔はそうでもなかったけどな。政府のやつら二言目にはパルスの脅威だったろ。いつか必ず攻めてくるだの、パルスは魔物の巣窟だの、脅かすばっかりで証拠の一つも出しやがらねえ。俺みたいにひねくれたおっさんは素直に信じられねえわけだ。政府はなんか企んでるんじゃねえかってな。自分が巻き込まれるまではな。考えてみりゃ、パージが始まったのはドッジがパルスのパルシを見つけちまったせいかもな。違うよ。悪いのは全部そうだな。パルスから来たバカどもだ。涙なんかでごまかしちゃダメだって思えば思うほど止まらなかった。風邪ひくぜ。ひかないよ、バカだもん。
特殊機動小隊到着。作戦行動を速やかに開始せよ。はっ。突破しましょう。とにかく駅まで行けばエデン行きの列車が。こんな事態で動いていると。止まってたら乗っ取って動かせば。そのまま政府の中枢に殴り込むか。悟空の敵らしくなってきたな。野良作戦ですから。母さんの仇はスノーだけじゃない。政府にも責任取らせます。戦うって言い出したのはライトさんじゃないですか。遠回りなんかしたらいつ化け物になるか。この近くに地下に降りる入り口があります。もう使ってない入り口だから軍隊も知りません。地下を抜ければ町に入れますよ。わかった。こっちです。気だな。メンツを捨てて警備軍を動員してる。古い排水溝があるんです。中を通れば敵には見つかりません。地下の入り口はその先です。ついてきてください。Bueno, gente, dejamos aquí hasta la parte 4 o 5. Y nos vemos en el próximo capítulo. Chau, chau.